ジブリも撮っそう、毛まみれっすよ今。毛まみれとかでも分かんないよね多分。毛まみれっすマジで。ふくらはぎに今ジブリがめっちゃ詰め込まれてます。これハウルの城ね、もう分かるかな、このサイズ感なんでめちゃくちゃ細かかった大変だったね。でもこれも2時間ぐらいで終わったのかな、2時間ちょいでこれも終わってて、であとはねこういろんなジブリで、このあとここ背景を入れてくって感じなんだけど、もうある方ジブリ入ってますめっちゃいいよね。で結構私ワーホリ得意だけどタトゥーもいろいろやってたんでタトゥーも結構得意です。であんまりアニメキャラって彫らせてもらうこと少ないんだけど、でもねこういうね、ブラック&グレー調のものも結構得意でやってるんで、よかったら。かわいいかわいいですいいじゃん